本語の勉強をもっとやりたいなというふうに思います。 아, 제가 내가? 해주는 거 아니면 받는 거요? ニンニンさんが今後日本で達成したいこと、日本でやりたいこと教えてください。 네, 앞으로 일본에서 해보고 싶은 거, 달성하고 싶은 게 있으세요? 일단 개인적으로 일본어 공부 좀 더 잘하고 싶고 뭔가 우리 일본 팬분들이랑 좀 더 소통하고 싶고요. 그리고 또 저희 얼마 전에 이틀 전인가 저희가 일본에서 팬미팅을 했는데 거기서도 저희의 올해의 투어 계획 일본에서 또 투어를 도는데 그때도 일본 팬분들 많이 와주셨으면 좋겠고 그리고 많이 앞으로도 많이 뵐 수 있으면 좋겠어요. 個人的にはですね、日本語の勉強をもっとやりたいなというふうに思います。日本のファンともっとコミュニケーションを取りたいと思います。2日ぐらい前に日本でファンミーティングを開催したんですけれども、今年日本のツアーを予定しています。その時にたくさんの日本のファンの皆さんにお会いしたいなと思いますし、これからもっと頻繁にファンの皆さんにお会いしたいと思います。これからいろんな日本語を覚えていってほしいなと思いますし、なんかちょこっとこう日本語で声をかけていただくとファンの皆さんも喜ぶかと思いますので、いろいろね勉強していただきましょう。エスパのメンバーにメイクをしてもらうとするならば誰にしてもらいたいですかというご質問来ております。ニンニンさん、ズバリどなたでしょう。 누구한테 메이크업 받고 싶나요? 멤버 중에서요? 아, 제가 내가? 해주는 거 아니면 받는 거요? 私がメイクをしてもらうんですか？いえいえ、そうです。メイクをしてもらう側です。 다른 분이 해주시는 거예요? 네, 다른 오. 멤버가. 진짜 TMI지만 제가 얼마 전에 지젤 언니랑 같이 있었는데 제가 지젤 언니한테 메이크업을 해줬어요. これは TMI なんですけれども、実は最近、私はジゼルさんとジゼルお姉さんと一緒にいたんですけれども、私がジゼルお姉さんにメイクをしてあげました。 그래서 만약에 받고 싶으면 한 명 골라야 되면 저는 지젤 언니한테 받고 싶어요. でメンバーの中で一人選ぶとしたらジゼルさんからやってもらいたいです。自分もジゼルさんのお姉さんにメイクをしてあげたので、また今度は代わりに自分もやってもらいたいということで、やっぱりメンバー同士メイクやり合ったりされるんですね。 그러니까 전에는 받았으니까 해줬으니까 이번에는 받고 싶다 이런 것 같은데, 멤버들끼리 아이. 그렇게 메이크업도 해주고 그런가요? 왜냐면 뭔가 좋아하는 스타일 너무 달라서 평소에 잘 안 하지만 제가 그때 심심해서 그냥 해주는데 제가 해줬으니까 이제 저도 받아야죠. 普段はですね、メンバーそれぞれ好きなスタイルが違うので、あまりそういう普段やってあげたり、やり合ったりすることはないんですけれども、その時はちょっと時間があって私がジゼルさんにやってあげたんですけれども、その時に1回やってあげたので今度はメイクをしてもらいたいです。楽しみです。